はい、こんにちは。今日は2023年9月8日金曜日、午前9時57分を回りました。今日も COD モバイルで遊んでいきたいと思います。まずバトロワからいきましょうか。よろしくお願い申し上げます。お、OK。ナイスマッチング。行きましょう。今日は宮崎市良い天気です。晴れてます。今日は雨が降ることはないですね。よしよしよし、行くぞ。今日もトップ10、そして早くランク上げたいな。今グランドマスター2でございます。よし、こう。よし、バス停に行こうかな。発射基地にしよが多いんだろうな。よいしょ。よし。これなんだ？ EM2。よし。もう大体中に入ってるな。この付近か。よし、こう。Ship terminal is almost ready. The safe zone is collapsing. スナイパーなかったな。スナイパーがあればいいな。ここは行ったっけ？ベーシックライフルか。スナイパー。ここなかったな。
もう。Airdrop incoming。農園の方向か。農園、農園、農園。スナイパー欲しいな。まあ歩いていけばどっかなるだろう。ソードフィッシュか。PD に書いてこっち。よし、行こうか。よし、行こう。まあ皆さん、昨日の夕方のジャニーズ事務所の記者会見をね、見た方も多いかなと思うんですけれど、まあどうなんでしょうかね、まあ、今後どうなっていくんでしょうかねってわからないですけどね。行きましょう。何かあるか。あ、降りてくる。ちょっと様子見ようか。降りてくるまで。降りてこい、こい。よし、農園付近で隠れましょうか。まあ名前を継続するって会社名ね、ジャニーズ事務所、まあ性暴力を行った創始者の名前をまだ使っていくって、まあと何でしょうかね、プライドがあるって言って、でも性被害を受けた方々なんかはね、これからもジャニーズ事務所って名前を聞いたらまた敏感に反応するでしょうね。まあ被害者ファースト、まあ所属するタレントの、ね、プライドよりも所属していた被害者の方々もうヘリー、やられた。見つかってたんだな。オッケーオッケー。あと少しなんだな。いやー、なんだろう、ゲームやっていたらゲームアプリが落ちました。ゲームエンハンサーの問題ではなく、
ゲームアプリ自体がね、落ちてしまいました。まあゲームに復帰できたから良かったもののね。何が起きたんだーって、ゲームアプリが落ちることってめったないんだけど。よし、行こう行こう行こう。まだ生きていてよかった。さあ、どこになったの？この付近か。農園にいましょう。丸見え。ゲーム違反さは問題ないかな？確認。あ、オッケーオッケー。よし。ということは、前半の動画は全部消えたんだ。まあ、いいお話をしたんだけどな。いやー、めんどくさい、めんどくさい。まあ、今日もね、スマートフォンクーラーつけているんだけどね。今のはスマホクーラーには関係なくアプリの不具合と思います。熱暴走は起こしてないんでね。まあ、結構スマートフォン冷えてるんで。まだ画面がちょっと熱いかな。さあ、トップ10には入りたいね。よし。次のアンチまでここで様子見ようかな。まあ、スーパークレイジー君の件にしてもそうなんだけれど、まあ昨日かな、警察署から地検の方に送検されましたけれど、その送検された地検のビルに入る前にね、車から降りる際に、ブルーシートをかけるじゃないですか。だからスーパークレイジー君はブルーシートの上から「私はやってません、暴力は一切振るってません」みたいな発言をして中に入っていったんだけど、まあ真実はどうなのかね、わからないですよね。なんか話によると報道とは若干違うんですよね。なんか奥さんもいらっしゃった。奥さんとスーパークレイジー君とその女性3人で、食事をしていたという話もあるんで、まあどうなのかな、まあ、これから真実が、明らかになっていくんではないかなと思うんですけどね。まあ、報道の内容もなんかちょっと、問題があったのかどうか分かりませんけどね。女性の言い分を一方的に聞いていたということなのかもしれませんね。まあ、女性の話では、奥さんは一切出てこなかったからね。まあ、わからないですね。そんな深夜遅くにご飯食べるのかな。すごいですよね。さあ、行きましょう、行きましょう。次のアンチはどこでしょうか。よし、スタンドオフ。スタンドオフまで走りましょう。よしこ。モンスターがいる。
ああ、なんでー。やられちゃった。18位か。オッケーオッケー。あれは無視して走ればよかったな。よし、行きましょう。よろしくお願いします。よし、行こう。さて、発射基地に行こうか。もうアンチに入ってるね。ないな。クラッシュサイト T3 生成所方面か。
Your safe zone is collapsing. よし、行こう行こう。Airdrop incoming. Drop has been delivered. ちょっと様子見ようかな。よしと喉の休憩しようか。喉乾いた。Airdrop incoming. あ、これは相当 Xperia 5 Mark 5のね発売日が決まりましたね。9月20日来た。様子見よう。9月20日に発売ということ決まったようで、価格が157,800円のようですね。私は au のスマホ買い得プログラム、得するプログラムで2年ごとにスマートフォン公開機種変更しているんで、約その半分ぐらい、どのくらいかな、負担額減るんですよね。まあ、前回よりも若干値段が上がってるのかな。また後で確認しないといけないと思うんだけど、もう Xperia 5 Mark 5にしようかなと考えているところでございます。ヘリが降りてきてるのかな。ヘリは消えたか。あ、来た。まあ、若干キャリアによってね、値段は変わってくるんでね。さあ、au がどのくらいで販売するのかということで、スマホを得するプログラムで、24回払いでどのくらいの負担額になるのかね。Airdrop has been delivered.
さあ、来いよ来いよ、おしおしおし。行かなくてよかった、 T3 生成場に。この付近で、キルハウスか。キルハウスに行くか。飛べー。何やってる？Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing. よし。Airdrop incoming. さあ、次はどこになるかな。まあ、結構ね、スマートフォンでね、動画撮ることも多いので、やはり発熱ですよね。SOC がスナップドラゴン8ジェン3っていうやつになると、発熱を抑えることができるって聞いているんで、まあ楽しみでありますね。スマホクーラーも必要がなくなるかなと思ったりするけどね、どうなんでしょうかね。結構ね、このスマホクーラーは、効いてますもんね。ダブルファンとペルチエ素子で冷やしてくれてますんでね、感じいいですよ。アマゾンで3600円ぐらいだったのかな。よし。さあ、次のアンチはどの付近でしょうかね。よし、ここか。まあ、キルハウスにみんなやってくるだろうな。山の上か。先に山に行って隠れておいた方がいいと思うけど、おじさんはね、弱いからね。ここにいよ。まあ、エクスペリア1マーク5もいいんだけど、料金だよね。毎月支払うお金の問題だよね。まあ、画面が大きいのはいいんだけど、サイズも大きくなるからね。まあ、その分ゲームしやすくなるのかな。どうなんだろう。6.5インチでしょう。今使ってる Xperia 5 Mark 3が6.1インチ、6インチぐらいだからね。0.5インチの違いは大きいですもんね。Xperia 1 Mark 5も6.11ぐらいかな。これはボットだから上がってこないだろう。トップ10になったら移動しようかな。それがアンチが
変わってくるからね。Chip terminal is almost ready.9月20日発売？予約？予約はな、もうそろそろなるのかな、1週間ぐらい前。で、私はね、10月に購入しないと支払い関係の問題があるんだよね。The safe zone is collapsing. だから10月に入ってから購入契約っていうことになるかな。また新しいスマートフォン手に入ったらね、あれこれと検証したいと思います。もちろん動画でゲームやります。あ、動画とはもちろんゲームをやります。動画も撮ります。うるせえなこのボットは。上がってこいボット。よし、トップ10入った。ありがとうございます。よし、足音消えた。みんな山に行ったな。多分山だろうな、次のアンチも。山で頂上決戦。よし。遅ればせながら。何やってる？Ship terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing.手こずったな。
Ship terminal is almost ready. あそこか。分かっているけど。The safe zone is collapsing.ドンマイドンマイ。はい、じゃあ今日の最終戦行きましょう。よろしくお願いします。あれはスナイパーだよな。まあ、AM が下手なんでね、練習を、まあ、プレイ時間がものを言うからね、ガンガンプレイしていかないといけないでしょうね。まあ大丈夫です。ガンガンプレイしていきましょう。よっしゃー、じゃあお願いします。さて、農園。もう一ゲームかな。何やってる。うわ、だいぶ減ったな。よし、続けよう。もう一ゲーム行きましょう。よろしくお願いします。油断してましたね。面白いね、横スライド。よし、行こうか。今度は慎重に降りましょう。
もう一回の応援。何の音？なんか嫌だな。いいよね。よし。逃げろ。なんかボタンの配置がおかしいな。ここだな。ちょっと様子見よう。いっぱいいるな。まあ結構遠いな。あ、ボタンかぶってるな。さあ、来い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 。来るか？こっちからか？別に行ったな。左後ろ。もう一人来た。後ろ。
まだいるような。Airdrop incoming.弾がもうないんだけど。Airdrop has been delivered. どういうな。これ別。よし、行くか。さあ、次どこだろう。まだ撃ってるな。まだ撃ってるな。よっしゃ。静かになったな。10月はね、ロンドンに行くんで、まあ、Google の研修、正式名称がね、Google プロダクトエキスパートサミットっていうね、Google 製品を、扱っているボランティアの、なんだろう、カスタマーセンターというか、ユーザーさんのご質問に、答えるというヘルプフォーラムのエキスパートの研修会なんですね。YouTube だけではなく、僕は YouTube なんだけど、YouTube だけではなく、すべての Google プロダクトのね、エキスパートが集まっての研修会なんだけど、10月の15日からです。まあ、準備するものってそういうのね、まあ、スーツケースに荷物詰め込んでってぐらいだけどね。うん。
まあ、楽しみではありますけれど、まあ、結構大変ですよね、海外旅行ってね。パスポートは去年更新したんで、特に問題ないと思うんだけどね。まあ、イギリスは、ビザは必要ないんで、まあ、日本のパスポートは結構強いんで、ビザが必要ないところ結構いっぱいありますもんね。さあ、来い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 。なんか音がしてたよね。さあ、次のアンチはどこでしょうか。4年前もロンドンで研修があったんで行ったんですよね。アメリカ本社の研修はもう2018年と2016年に行った感じかな。あとはシンガポールとロンドンですかね。回収。さあ、トップ10に入りたいな。発射基地の倉庫にいようか。うぜえな。よし、トップ10入った。回収。さあ、どこだろう。Down to the last five players. あそこやな。
drop incoming. Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. Voidwalker activated. The safe zone is collapsing. Voidwalker activated. Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing. そこか。どんまいどんまい。ありがとうございました。あと少しでございましたね。はい、オッケーオッケー。お、ありがとうございます。ハブラ桜セクター、ありがとうございます。よいしょ。最近バトルパスを購入してないんでね、欲しいものがあればいいんだけど、また後でバトルパスを確認したいと思います。はい、ということで今回も楽しくプレイすることができました。はい、最後までねご覧いただきありがとうございました。今回はこの件で失礼します。ほんじゃまた。